危ない。熱っ、汗だく。やっと自分のとこにどっこいしょっと。ちょっと失敗かな。まあいいか。マジで汗やばいね。私今年の夏乗り越えられるのかな。思わん？あんちゃんはいいよね。いつもクーラーのある部屋で寝てるから。あんちそうやろ。にゃーに今作るあんたのも作るからちゃんとこっと。はい。よいしょ。いいよ。座っててもいいけど、これ作るよ。あんちゃん。あんじ。ほら。あんちゃん。あんちゃん。お姉ちゃんの言うこと無視しようとしたでしょ。違う。無視しようとしたでしょ。それは認めるやろ。なあ。ちょっと待ってって。汗が目に入って、汗が目を攻撃してくるわ。暑い。今日は最高気温が30度で、最終度の予想。よし。はいよ、あんちゃん。お待たせ。はい、どうぞ。ちょっと引っかかってんの。はい、足。はい。手もやん。手。はい、反対の手。よし、行こう。汗まみれ。
とりあえずご飯を作りたいと思います。とりあえず今27度。汗でこんなんなった。びちゃびちゃ。午後3時、お昼ご飯食べます。もうなんかすごいの作れないと思ったから、カップ麺、とりあえずカップ麺で、雨降ってきちゃったから、いただきます。絶対いらないだろうって思ってたけど、寒くなったからコーヒー入れます。いい香り。今日の旅のお供じゃないな、おやつは久しぶりにうまい棒を食べてみる。うまい棒、明太とチーズ味、あとは甘いか太郎キムチ味。食べます。熱っ。どちらにチーズから食べよう。めちゃめちゃ水が溜まってた。一気にした方がいいよな。めっちゃ水溜まってた。